い、どうもピオキングです。今日もトロールコースター一発マリオやっていきますか。で、今日のトロールコースターサディスティックトラップランドシャープ DGR ということで、可逆的な罠の島ということでしょうか。いや全然いいね。マゾキストのある僕からしたらウィンウィンなコース。いや違うから、僕 S だから。でね、この方トロールコースを作ってる職人さんでめちゃめちゃ有名な方なんだけど、説明文にねコラボメジャーさんって書いてるでしょ。そのメジャーさんもトロールコース職人で有名な方だから、このコースめちゃめちゃクオリティが高いコースなんじゃないんでしょうか。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.78%。 でね、このトロールコースのサブね、なんか見たことあるんだよな。だからしたことあったらごめんね。したことあったら何も知らないふりしてこのまま進めていこう。クソ実況じゃん。じゃあ一旦オンしてみようか。そしたらおー、いきなりなんかわけわかんないよ。開幕カーニバル、やったことないわこんなコース。開幕からこんなトラップだったら絶対記憶に刻まれてると思う。いやよかった、マジでやったことないコースです。これもう引っかかった感じなんじゃないの。上隠しブロックはないようだ。じゃあカロンのコロを一旦吐いていく。こいえじゃねえんだよ。え、上は、え、なんか救世主は来ないね。そういや今日僕めっちゃ恥ずかしい思いしたんだけど、いつもランチで通う喫茶店があって、そこで今日の日帰りランチ何ですかって言ったんだよね。そしたらチキンピカまで聞こえて、はい、チキンピカソですかって言ったんだよね。そしたら、いや違います、チキンピカタですみたいな。そのチキンピカタっていうのを僕知らなくって、チキンピカタとか知ってる、みんなそんな食べ物を。僕今日初めて食べたんだけどめっちゃうまかったね。キノコ様、そもさ、チキンピカタを知ってる人の方が絶対少ないと思うんだよね。ちょっとコメントしてていいかな、僕チキンピカタ知ってる人みたいな。で、知ってるか知ってないかみんなぜひコメント欲しいね。それじゃあここは右の石味落ちるのか、それともマグマの下に足場があるのか、どっちなんだ。一旦落としてみるか。石味じゃー。そういや最近さ、初代スキンのトロールコースめちゃめちゃ多くない？僕そろそろ3スキンとかワールドのスキンめっちゃやりたいんだけど、あんまり見つからないっていうね。あ、そこに足場が出てくんのね。左のハテナすげえ気になんない。わかった、あのカロンの甲羅だ。このカロンの甲羅を手に入れて、いやちょ、いや全然いいよ。このカロンの甲羅でハテナブロックを叩く。この下に行くと思うでしょ。それは素人のやり方だ。クロートはこうやるんだよ。よくもやりやがったな。みんなやべえ、なんかやっていくうちにこのコースやったことあるかもしれないっていう錯覚に陥ってきたね。これやったことあるっけ、どうなんだろうね。僕よりみんなの方が詳しいでしょ。だから教えてくんないかな。うわ、キノコ取ってしまったよ。あそこでキノコを出してくるってことは、ここはキノコはいらないっていうことなんじゃないか。一旦ここ下に行ってみる。ここのキノコ取っていかないんかな。じゃあ次はイケボで取ってってみる。さあ行こうかマリ、今からお前が主人公さ。ここは一旦砲台を右に動かす。そうして左に来るでしょう。そうしたら下に行けるっていうもんさ。もうやめたいねこの声。行った手前僕はもう後悔してるよ。キモさの限界突破ギリギリランキングフィーバーキングだね。さあ行こう。こういう時になぜ引っかからない罠に。早く引っかかって、僕はもうこの声をやめたいんだ。ここは上、ナイス。もう早く終わってくれ。もういいだろこの声。だいたいイケボの概念とは何なんだ、教えてくれみんな。僕は聞いたことあるぞ。息を吐きながら喋ると。じゃあ行ってみようか。ピオキング、キモすぎてやばい。また同じ罠に引っかかってんじゃねえ。どうもイケボ系 YouTuber です。無理だよ、お前ならイケボ系 YouTuber は無理だよ。規制系 YouTuber としてやっていけ今後。100回生まれ変わっても無理だよ。来世に期待しろ。さあ土管に入っていく。そろそろ中間ポイント1があってもいいんじゃない。中間ポイント1って書いてるね。上の10個に信用するか。一旦取ってみようか。はっ。そういや最近ね、発狂のしすぎですごいスキルを手に入れたんだけど、普通発狂って言ったらさ大きい声で発狂するじゃん。でもね僕小さい声で発狂することができるんだよね。ちょっと聞いてて。キャー。生まれたとの鹿みたいな感じになってたね。じゃあここで中間ポイントゲットできないね。どうしてくれんのよこれ。一旦土管に行けっていう感じ。いや今のは絶対に取れないよな。 It's not CP1。 CP1 は取るなってこと。いやでもなんか右にあるよ。もう一回チャンスが遅れるんだろ、分かってる。このサディストが、ここの中間ポイント取ろうとしてさ、隠しブロック叩いたじゃん。だからその隠しブロックを叩かなかったら右側に進めて中間ポイントが取れるっていうことだと思うんですよね。やっぱりです、そういうことか。さあ上の。どうしてくれんだよこれ。なあこのチャラ男が。じゃあ上のチェックポイントは何、中間ポイント2ってことなんかな。後で戻ってくるみたいな、ここに。うわどうなんだろうね。チェックポイント1、あやっとここ
取れるのか。サンキュー。じゃあ次のドアに入って進んでいきますよ。なんなんだこの殺伐をした何だ。パーン。カミカミキング参上。ふざけるな、いつも噛んだらカミカミキング参上とか言ってごまかして、そんなんじゃ白沙さんは満足しないぞ。石親父フューチャリングダブルハナ。今の石親父の軌道絶対おかしい。どうかしようと思うわ。右下に斜めに来るんだよ。絶対おかしい。ああもうこっち来れないのか。バカめ、バカは俺だ。いやそうなってくると左下の歯じゃな、めちゃめちゃ気になるような。一旦叩けるか行ってみていい。オッケーオッケー。これはこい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 。もう茶番なんて予想じゃないか。こっからガチで集中してやっていきたいと思います。この辺か。この辺だったらバネに当たらないみたいな。もうちょっと右か。大丈夫かこの辺で。オッケーオッケー。そして右の砲台絶対なくなる。だから右上の足場に渡る。それが正解だよ。いや合ってんじゃない。そしてこう左。いやまだ全然チャンスあるよ。このリフトこっち来てよ頼むって。この上絶対隠しブロックでしょ。僕は分かってた。ここはリフトの右側に乗っておこうか。そしたらブロックが壊れて扉に入れるっていう感じでしょう。いやさすがにうまいね。トロルコシ職人さんがコラボしてるっていうことだけはあるね。じゃあ砲台に乗る。そしたら移動するんだろ。分かってる。どこに移動するんだ。やっはっはっは。うますぎる。ナイス反射神経。そして10コインを信用したらダメだ。上が正解。溶かすなよ。絶対溶かすなよ。溶かすな詰めたろ。こっち車線引いてたから絶対違うパターンだ。いやまあまあでも C 耐久か。 C 耐久は大歓迎だけど、これどうすればいいんだろうね。一旦蹴ってみる。蹴って跳ね返ってきてどうするんだろうね。オンをするでしょ。で上に行けば何があるんだろう。あー分かった分かった。これ跳ね返ったやつに当たればいいだけなんじゃない。どこで蹴るか。バネは左上に行った時蹴ってみようか。そしたら当たんないね。じゃあ一番右上に行った時に蹴ってみる。これでどう。オッケーオッケー。もうタイミングがつかんだよ。次で僕は絶対にやられるよ。ここ。そうじゃねえんだ。明日からスポキングと名乗りたいと思います。次こそ行くよ。見ててこのタイミング。いやむずけえなこれ。なかなか長くなりそう。次は絶対行きたいと思う。これでマジでジャンプするタイミングが分かんないんだよね。知りたい救命士を舐めるな。ごめんよ10コイン信用しなかった僕が悪かった。どうか僕を恨まないで。あっつ。このバブルってさ、ブラッパで押し出すことができるの。ちょっと初めて知ったかもしんないそれ。でこれいつのタイミング。あ今ねオンオフが変わってくれたからこれで先に進めるっていう感じだね。さあチェックポイントにはまだ見えないね。次の場面か。あのコイン怪しい。上のコインを取ってみるか。いやあっ。みんなこれ確信したわ。やったことあるこのコース。このブラパの山みたいな罠があるじゃん。これマジで見たことあるんだよね。いや申し訳ない本当に。多分知ってる方は知ってんじゃないかな。僕はこれやったことあるって。ここのピンコイン取ったらいけないよ。なんでパウを叩くしかない。いやでもさ忘れてるって都合いいよね。なんだそのキミックは。このコースやりながらうすうすそんな予感はしてきてた正直なことを言うと。まあまあまあいいでしょう。あ、え左下のあの地は絶対行かない方がいいと思う。なんか怪しいぞ。そしてここは左下のあのカロンの甲羅を取っていけっていう感じかな。え何今の。なんかあったね。えこのまんま当たって扉に入っていく。いやまあまあなかなか順調に来れたよ。やったね中間ポイントロイって書いてある。ここもなんか記憶にあるな。まあ見たことあるからといって罠は全く覚えてないんだけどな。いや忘れるよねトロールコースを毎日のようにやってたらさ。じゃあここはデカ記録を取っていくと見せかけて一旦右にやる。これが正解だよ。分かってんだそんなことは。クッパクラン乗してよ頼むって。乗してよ。乗せっか。ここでデカキノコを取るからの当たるからのクッパクラウンに乗る。これで先に進めるでしょう。さあ行きますか。ここでチビになって。ハテナブロックはなんだ。叩いていいのか。四角の枠に行って乗っておこうか。大きくなっちゃった。もう深く考えなくていいピオキング。純粋に行け純粋に。純粋に行ったらトロールコースは逆にクリアできるんだ。さあここは何もしないで一旦近づいてみる。何もないか。じゃあ上に行ってみる。それでも何もないか。じゃあブロックを叩いてみる。猫パンチ。今猫パンチって言ったけど猫パンチにやられたわけじゃないよね。叩いた瞬間右に行って。ああパン君が右に移動してきてんのね。そしてここはどっち。うわ絶対さあのガリガリの中が怪しいと思うんだよな。うわカテナブロックがあると信じようか。頼むハテナブロック。オッケー。
でっけえ、叩いた瞬間右にジャンプして逃げる。オッケー、これで抜けれるんじゃない。どっか行きやがれデカクッパクラウンよ。僕は早くこのコースをクリアして一人でカニ鍋を食べるんだ。寂しいさ。じゃあここでジャンプして何もしない。ここ叩くところまで合ってるよな。だからこのコインのところ逃げておけみたいな、そんな感じ。オッケーオッケー、よくかわしたな今。なんかあると思ったんだよなあそこ。それじゃあここ下に行くのが正解とかないよね。左下ドアは入っていい。絶対あそこ違う。なんかね、あーくっそあーじゃねえんだよ。みっともねえ声出しやがって。またここか。でも大丈夫さ、一発でクリアしてみせるよ。見ててみんな、絶対に一発でクリアしてみる。めちゃめちゃ上手くなったもんね僕。ここはいダメ。もうすぐゴールが近いと思う。じゃあここ隠しブロックあったでしょ。ここはないでしょ。でここら辺は隠しブロックない。もうなんかそれはいい加減にせんか。いや悔しいわ今の2回引っかかったやつ。どんくらい悔しいかって言ったら、車を運転してる時に急に車が割り込んで入ってきて、その人のせいで赤信号に引っかかったみたいな。でもその人はギリギリ青信号で行けたみたいな。めっちゃ悔しくない。なんか分かる人いないからっていうか、今のも絶対入れるパターンでしょ。あそこによく入んなかったな。じゃあここは絶対何か出てくるよ、あの土管。だから一旦壊してすぐ左に逃げようか。危ねえ。もう分かってる分かってる。これ乗れる？オッケー乗れるね。じゃあドアに入っていこうか。ドアじゃない土管ね。そして次はそろそろゴールがあってもいいと思うんだけど、あの鍵ドアに入れってか。うわどう行こう。一旦上行ってみる。上はなんもない感じだね。じゃあもうここ突っ走ってっていい。もう突っ走っていくよ頼む。右に行ける、右に行けるのか。くるくるしてんじゃねー。あの意義が強すぎる。もう一回かわせる気がしないな。ここに追ってよ。え、そんなハマり方があったのに。一旦左行こうか。左行って上に追っておいたら大丈夫なんかな。ジャンプしてこないでね。オッケーオッケー。そして次はあの鍵を取って、鍵扉ここ上なんか入ってんじゃないの。だから踏む。もうすべてわかりんご。仕掛けさえわかってしまえばこっちのもんなんだ。乗った瞬間にすぐ降りる。これでオッケーだ。さあ一人でピヨってろ。このまま僕は行こうじゃないか。邪魔すんだ。これ乗っていくのむずくない？邪魔されるんだよ。左下足場ないかな。足場あるのか。わざわざ乗っていく必要なかったんだね。いやー2分の1か。頼む。いや右下は絶対違うよなこれ。いや行ってみる。数々外してきてるけど、こっちが実は正解みたいだ。やったこれで右に行けろ。えやったぜいやこれ本当に覚えてないからね。マジでたまたま成功しました。でこれ本当にすごいコースだったね。めちゃめちゃ楽しませていただきました。どうもありがとうございます。はい、それじゃあ次のコースは一発マリオ。音を出したら即終了、サイレントナイトということで。いや珍しい一発マリオだよね。音を出したら即終了っていうコース聞いたことなくって、どんなコースなんだろう。まあさっきのコースの途中でも言った通り、早くカニ鍋が食べたいんでちょっとクリアしていこうか。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.58%。 でなんかゴール条件があるんかなと思ったんだけど、ゴール条件もないんだよね。とりあえず見てっていいかな。うわ無音なんだね本当に。ジャンプは、あジャンプ音はいいのか。そりゃそうだよね。でこれ踏んでいいみたいな。え結構余裕なんじゃない。あなんか中間ポイント見えるね。あーなるほどね、音符踏んだら終了ってことか。気になったのがさ、最速が6秒なんよね。でもクリア率が 1% しかないみたいな。これそんなに難しいのかな。超派だー。ちょっとガチで集中するわ。これまで僕が培ってきた経験、そしてテクニックを全て駆使してこのコースをクリアしていきたいと思いません。まあ中間ポイントくれてるのはありがたいね。こっから先難しくなるような気がするんだけど、6秒って言ったらさ、もうゴール近いと思うんだよな。あの一マス乗れっていう感じか。任せて、僕は必ず行こうとこさ。あの良いね。いやあそこ越えればゴールのような気がするんだけどな。6秒って言ったらそんな感じでしょう。たださこれ結構勢いあるから、一マスのところに綺麗に乗るのがマジで難しいんだよね。ただ僕がちょっと本気を出せばちゃちゃっとクリアできるはずさ。見よスーパーミラクルローリングサンダー。ごめんちょっと発音がおかしかった。ガチでやっていく。スーパーミラクルローリングサンダー。
これ結構むずけえよ。何がむずけえかって言ったら、この音符にさ少しでも触れるじゃん。そしたらダメみたいな。音符の当たり判定が大きすぎるんだよね。クリア率 1% の理由が分かったわ。だから右の陸地もど真ん中に乗れみたいな。オッケー、やった。いや本当に難しかった。いやでも新しいアイデアの一発マリオだったね。どうもご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてピオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。